はい、改めましてこんにちは、おっさんライフのリッキーでございます。今日もね外飯やってきました。今日はねほんまはおしゃべりキータイムねじ込むつもりじゃなかったんですけど、まあいつものように尺が足りないような気がしてきたんでねじ込みます。でね、今日この焚き火台初めて使ったんですよ。焚き火台っていうかボックスストーブですかね。スームルームのやつですけど、これ何ヶ月か前にねAmazon で発売されてるのを見つけて、その時買えばよかったんですけど、まあちょっと1日2日考えよう思ってるうちにすぐソールドアウトになって、で買えなかったんですよね。で、しもたな、買うときはよかったなと思ってたんですけど、それからもう何ヶ月も再入荷されずに、やっとねこの間再入荷されたんで、もうすぐポチりました。で今日初めて使ってるんですけど、もう結論から言うてねめちゃくちゃいいですね。これほんまはブッシュボックスが欲しいんですけど、高いじゃないですか。本家はね1万も2万もするでしょ。
でこれが確か何倍だったか3000円ぐらいやったかな、3000円もせえへんかったかな、ちょっと値段忘れましたけど、ブッシュボックスの、パチモンですよね。けどねめちゃめちゃいいですね。サイズはねスペックでいくと14.5×14.5×21.3 ってなってるんですけど、これね実測してみたら五徳をセットした状態での大きさをどうも記載してるんですね。で五徳どけて本体だけの寸法を測るとブッシュボックスのあれなんかな XL かなともう全く同じサイズですね。これブッシュボックス使ったことないんでね比べようがないんですけど、でもこれめちゃめちゃいいですね。いつもねワンティグリスのボックスストーブ、2種類使ってますけど、チタンのやつとステンのやつね。であれはあれでいいんですけど、さすがにね真冬になってくると大きさだとちょっと寒いっていうのもあるし、若干薪がね入れづらかったんですよ。でもこれは前の開口部も結構でかいしね、上の五徳つけても上の隙間から入れられるし、かなりねいいですね。でワンティグリスよりも一回り二回りぐらい大きいし、炎もねその分強いしね、あったかいですよ。で縦に長い分ねやっぱ煙突効果があるんでしょうね。結構炎もね立ち上がるんですよ。火力が強い。横幅もある分ね、今日ターク久しぶり使いましたけど、もう安定感がすごいですね。これ真冬のデイキャンプとかはこれほんまいいっすね。ただねこれ僕いつも使った後洗うんですけど、焚き火台とかこれは一体化構造になってるんで、ブッシュボックスもそうでしょうけど洗う時に手こずりそうやなというふうには思ってますけど、それ以外はもう最高ですね。これ買ってよかったわ。めっちゃあったかい。今日風強いんでね体感温度めっちゃ低いんですよ。明日からなんか雪結構降るみたいで、もう今日のうちに撮影ねしとかんと撮られへんな思って、もうバタバタね撮影やってきます。ほら結構炎立ち上がるでしょ。これ燃焼効率ちょっと良すぎるぐらいいいですね。いやええわ、ほんまええわ。また多分すぐソールドアウトになるんやろうな。買っとってよかったほんま。で今日久しぶりにね3m×3mカリンコタープ持ってきました。たまには使ってやらないとねカビ入るな思って持ってきたんですけど、やっぱ広げたらでかいですね。3m、いつも2m、2.4m とか 2.1m のしか使ってなかったんで、久しぶりに3m広げたらめちゃめちゃでかい。で今日はね初めて何やったかなこれミニシェルターかっていう張り方らしいですけど、ロープ使わない張り方ねやってみましたけど、この張り方いいですね。ペグが何本かな、12345本、ペグ5本だけでとポールで立ち上げるんですけど、かっこいいですね。これ気に入りました。ちょこちょこ使ってやろうかな思います。3mもねせっかく持ってるんで。そうそう、この間のねリッキー動画でお話ししたんですけど、LMR のダウンシュラフ上げますよいう話ね。あれ見て結構ね欲しいいう人連絡いただいたんですよ。ありがとうございます。あんな破れたシュラフ欲しい人おれへんやろな思って動画で喋ったんですけど、結構いましたね欲しいいう方。なので締め切り1週間後に締め切りってなってるんで、多分この動画が流れる頃に、抽選してると思います。網だくじでね決めようと思ってますんで、当選した方にはね直接メールで連絡いたしますので、もうしばらくお待ちください。はい、ということで今日もゆっくり外飯楽しみました。ちょっと寒かったし風も強かったけどね楽しかったです。2月そうか、そろそろ花粉症が始まるな。辛い季節がやってきます。今月もね泊まりでまた行きたいなとは思ってるんですけど、2月月が短いんでね
ちょっと忙しいのもあって行けるかどうか今のところ分かりませんけど、できたらねまたソロでね一泊どっか行きたいなと思ってます。よし、じゃあそろそろ日が傾く前に片付けて帰りたいなと思います。本日も最後までご視聴いただきましてありがとうございました。それじゃあ皆さん、長寿と繁栄を。